10月30日の宇野塾通信をお送りしています。戦況は芳しくない。ウクライナとその同盟国は方針転換を迫られている。今日は7日目ですね。信頼に至る戦争目的と NATO 加盟の時、今日7日目ですね。あまりにも長い間、西側諸国はウクライナが目標を定めればどのような武器を供給するかを決定できるという口実を盾に、その背後に隠れてきた。しかしゼレンスキーは西側諸国の支援レベルを知らなければ勝利を定義できない。それに対して上述の計画は自己強化的である。 NATO 加盟のより確固とした約束はゼレンスキーが勝利を再定義するのに役立つだろう。信頼たる戦争目的はロシアを阻止するロシア阻止するだろう。 NATO はウクライナの再建された軍事産業から恩恵を受けるだろう。新たな勝利計画を練ることはゼレンスキーのと欧米の指導者たちに多くのことを求める。しかし彼らがためらうのであれば、それはウクライナの敗北を招くことになる。そしてそれははるかに悪い結果をもたらすだろうと。今日最終日ですね。まあ要するに西側諸国は今まで逃げてきたわけですよね。ですけど、まあ NATO を加盟させたらどうだということをこのアーティクルは言ってるわけで、ゼレンスキーの勝利を確実にするということを、もう腹をくれよということをここでは言ってるんですね。でそうすれば、まあ、西側諸国にもウクライナにもいい結果を戻るだろうというふうに断定的に言ってますね。